ちは、川口センリです。ドラムをやっています。私とこの DTX の出会いは、父が自分の趣味のために買って帰ってきたものをずっとこうおもちゃ代わりにして遊んでいまして、それがきっかけになってドラムを始めました。私自身が考える最も効果的な練習方法は、楽しんで曲に合わせて演奏するということです。私もそうして練習していきました。たくさん曲に合わせて演奏して、たくさんの技術を身につけて、みんなでかっこよくドラム叩いていきましょう。